場所を変えまして、こちら秋葉区にあります嵐の湯秋葉店に今日は来ております。岩盤浴をやる施設でありまして、岩盤浴に来たわけではございません。こちら今日ライブがね2回ありまして、今午前の部が終わりまして、また午後からあるんですけれども、4月からここを演奏させていただいてまして、演奏の前に中嵐の湯さんのご協力のもと演奏の機会をいただいたということで改めて感謝しております。ありがとうございます。3ヶ月演奏の仕事がない中、唯一あったのがこの嵐の湯さんの仕事ということで、4月2回、5月1回、計3回ね演奏させていただきました。ありがとうございます。でここはね少人数ですので、5人ぐらいのお客様がゆったりと聴いてもらえる。で換気もですね、演奏の後ろはドアですので、窓ですので、もう自然と一体化した最高の場所で演奏させてもらいました。まあ、こうやって本番があるとですね、少しやっぱり、気持ちもやっぱり高まってきますね。演奏の仕事があるということだけでも、自分のコンディションも整っていくし、気持ちも高揚していくということですよ。6月14日に向けて、コンディションを整えていきたいなという思います。岩盤浴、皆さん、秋葉区、嵐の湯、一度ぜひ来てみてください。パワーストーンがあるんだけど、パワーストーンがあるんです。パワーストーンを2つ、16秒以上触ってみると、体が柔らかくなることなんですけど、やってみますか。よし、せっかくだからやってみますか。はい、まずは体が硬くて床に手がどうかの、ね、体硬いのよ。バスケットしてる時からね結構捻挫してて。いきますよ。はい、はい、頑張りますよ。まあ、ここでも痛い。お腹つったやないか、まあ、で、この硬さから、鉱石2つを16秒以上触るということなんで、じゃあ、この、爆斑石と、じゃあ、この、硫黄石、いきますよ。16秒ね。触りますよ。あと5秒、16秒以上でいいんだね。はい、16秒触った。はい、いきますよ。はい、お、ちょっと行ったじゃない。そう、あんま変わんない。ちょっと柔らかくなったね。もうちょっとやればいいのかな。あ、血液がねサラサラになるんだって、触ることによって。だから柔らかくなるんだってさ。じゃあ俺血液がドロドロってことか。体が硬いって。よし、もうちょい。ほら、ついた、ほら。ほら。いた？ついたね。やりました。皆さんも一回試してください。一応やろう。ほら、ここは痛くないもん。さっき痛かったじゃん。やらせてはないです。ここもつったけど。ここ来ると結構健康になるかなと思います。
今日は、あと一回ね、演奏があるんで。ライブがあるのはいいね。で、後ほどまた、後半に、突入ということで。よろしくお願いします。